お、皆さんこんばんは。皆さんこんばんは。ちょっとね、ちょいとし、本当はインスタライブをやって、CL の方やろうと思ってたんですけど、普通に間違えちゃいました。なんで CL の方も先ほどやらさせていただいて、インスタライブの方戻ってきました。皆さんこんばんは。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 皆さん日曜日の午後いかがお過ごしですか。はい、ということですね。ローディング発売間近ということで、メンバーが1日1日リレー形式で、生配信をね行ってるんですけれども、今日は僕です。メンディのターン、コーヒーです。今コーヒー飲んでます。今日も元気ですよ。ありがとうございます。メンディキッチン、ちなみにこの後やります。この後やるんで、ぜひ料理好きの方遊び来てください。ということで、あ、いろんなコメントありがとうございます。確かにこのままメンディキッチンとかもありだよね。確かにね、いつか確かにインスタライブとかでもやるのもありだね。そうだね。今日ちなみにそうだね、ジェネコーですね。今日ジェネコー9時から声優のカジさんの回ですね。髪の毛確か伸びたかも。メンディキッチン多分10分後ぐらい、40分ぐらいからやるかな。そうそう、 CL 見えない方もいるので、 CL の方でも話させていただいたんですけれども、ローディングが間もなく発売。CL 見てない人のために、こうジャケのちょっとプチ情報、僕だけ帯僕だけ帯ってます。僕だけなんか仲間外れみたいな感じになってます。おい帯僕だけ帯仕様。この仲間外れがやばくない？僕だけ帯なんです。予約してくれた方々もありがとうございます。ローディング、収録楽曲は U&I スタートラベリングロンリーの3曲ですね。え、アラン君のお母さんいる？え、嘘でしょ？え、アラン君のお母さんいる？嘘でしょ？びっくりした。え、違うよね。なんか今誰か、アラン君のお母さんがいるよって言ってくれた方がいる。違うよね。どうも、皆さんこんばんは。じゃあそうですね、ローディング。そう、このローディング、なんでローディングにしたかっていう話なんですけれども、このローディングでタイトル自体はですね、メンバーのレオが考案してくれました。ローディングどうですか。今こういったコロナ禍とかで、なんかこう世の中がこう止まってしまってるような、ちょっとね停滞してしまってるようなイメージがあるんですけれども、なんかその中でこうポジティブな気持ちを持って、こう何かを準備したりとか、次に向かってローディングしている、次のスタートに向かって、新たなスタートに向かってローディングしているっていう意味を込めて、ローディングなんてどうですかっていうね、素晴らしいアイデアをくれまして、
それいいね。みんな満場一致でローディングになりましたね。ローディングいいですよね。これさ、ローディングの後のこの点点点、これがね、やっぱこれ味噌ね。この点点点味噌ですよね。そのハラン君のお母さんに言って嘘でしょ。画面にメンディ3人画面にメンディ1メンディ2メンディ3メンディ、これ4メンディなんか面白いな。もう点点点がいいよね。こんにちは、皆さんこんばんは。ちょっとシエロ終わりにちょっといろいろ、あのさっきマネージャーともいろいろ話したんですけども、あのローディング、あ、じゃあね、今ロンリーね、あの我らがジェネレーションズリーダー白浜アランが作詞作曲をしてくれた楽曲なんですけれども、この楽曲で、ちなみに僕はあの今日先ほどね、実は初解禁してしまったんですけど、解禁っていうか、この楽曲で実は僕ラップをさせていただいてますファル君だ、ソニーダウン、ありがとうございます。あ、リクいる、そう、そう、アラン君の楽曲で実はラップをさせていただいておりまして、楽曲の解禁自体は、18日当日になってるんですけれども、いや、アラン君のディレクション、アラくんディレクションのラップですレオもいるじゃん、じゃん、ソニーダウンもう一回やめてスニーダンの NC バージョン、スニー、あの、間違えた、スニーダンなんですけど、スニーダンの CM あるじゃないですか、ケンジローさんと一緒にやらさせていただいたスニーダンのCM、 あれなんですけど、スニダンって、あのスニダーンっていうのはあれ結構何パターンもやってあのスニダン、いろんなパターンがあって、その1個の NG スニダンがいきます、スニダーン、これですいろんなスニダンをやって、結局あのシンプルなスニダンに行き着きました。スニダンにもいろんなスニダンがあったんですよ。皆さん知らないかもしれないですけれども、スニダンってあの CM、 アプリの CM、 YouTube の方で、スニダンのビハインドザシーンみたいなドキュメントみたいなのがあるんでそれ見ていただくと、僕のスニダンが、アナザーカットが見れます。いや、顔がっていうか、なんかその結構ふざけたパターンもちょっと見てみたいんですって、その先方さんに言われて、あ、いいですね、いろいろやってみましょうって言って、いろいろやった中の一個白目スニーダン、そういったのもあります。スニーダン、そうですね、イントネーション的にはいやー、レオもいるからこの場でちょっと謝りたいんですけど、あの昨日かちょっとあのキャサイシーメンディー待ちしてくれたみたいで、ほんとすいません、ごめんねー、あんまり言うとね、ちょっと近隣の迷惑になっちゃうんであれなんですけど、ちょっとメンディー待ちになっちゃったみたいで、レオのキャサイシーがメンディーのゲーム待ちになってしまったみたい、僕知りませんでしたそれは申し訳ない毎回喋ってないね、 ありがとうございますくらないわそのネクラキャンペーンやめてください、全く暗くないですから、どこが暗いねん暗くないよね
やめ、くらくらそのくらってみんなで言うのやめて。全然暗くないから。そう、無理しないで。無理してないもん、別に。気にしないよ。暗くない、暗くない。無理しないで。マヤミキさん風に言うとね。諦めないで。風に言うと、無理しないで。無理はしてない。それ無理しないで、それダメだよ、それ。それダメです。それは、全くダメ。暗くないやん。ご飯食べていいよ。暗くないやん。ね。あと、このテンションだとシラフですよ。暗ないやろ。仕事モード。そういう風に見えてんだ。メンさん、大丈夫だよ。その投げかけるスタイルやめて。ああ、面白い。面白いんだよ、みんなのコメントが。なんでずっと笑ってるのって、自由に言われてるけど。なんか面白いじゃん、みんなのコメントって。逆にじゃあちょっと真面目な。そうですね。確かに。早くライブ会場でやりたいです。ありがとうございます。ライブやりたいですね。ほんと会場で、皆さんの前で。ちょっと待って。何でもコメントしてるわけじゃないぞ。はい、そうです。お金玉で顔です。おきいやジャルジャルさん僕大好きだからね。ほんと、ゆうたくんも好きですけど、ジャルジャルさん大好きなメンバー多いですから。ね、お金玉で顔です。お銀玉で顔です。どうも、こんばんは。お銀玉で顔です。うっす。ようわからん。やっちゃうから、その振り。シソンヌさんも好き。シソンヌさんも好きだよ。めちゃめちゃ好き。ババアの罠だ。めちゃめちゃ好き、あのネタ。あのネタめっちゃ好き。YouTube で、ほんと知らない人見てほしい。ババアの罠だっていう。ああいうネタ好きです。シソンさんも好き。ジジイの優しさだもあるからね。ちょっとやっぱ楽しくなってきちゃった。やばい、面白い。よし。よし。で、そろそろね、ちょっとね、いい感じで盛り上がってきたところなんですけれども、そろそろね、CL、あれ、あ、逆にこのテンション珍しい人いるんだ。そうだよね。メンディーキッチン、いつも CL の方でメンディーキッチンやってるんですけど、その時は結構もう、テンションがもう、こういう感じなんで、確かに、初めて見る方もいるのか。テンションおかしすぎ？嘘でしょ？やばい。
そうやって感じる人もそうだよね。こんなんです結構生配信やるとき。ちょっと熱くなってきちゃった。はい。ということででね、ということででね。ということで、いい感じに盛り上がってきたところで、このテンションそのまま、CL キャス配信の方で、メンディキッチンやりたいと思います。メンディキッチンというのは、皆さん、視聴者の皆さんと一緒に、メンディが料理する。ただそれだけの時間。僕は本当この時間が大好きなんですけれども、そのメンディキッチンに行くんで、ぜひ皆さん、そちらも遊びに来てください。CL、まだね、LDH のアプリなんですけど、ダウンロードできてないよと、まだの方いましたら、ぜひそちらの方もダウンロードしてみてください。今日何を作るかは、内緒です。来てくれた方に、がわかる。そんな時間です。ということで、インスタライブ、ちょっと、ローディングの話できた？ローディング、まもなく、発売なんで、ぜひ、こちらの方もね、よろしくお願いします。かっこいい曲いっぱい詰まってるんで、ぜひ楽しみにしててください。ということで、ライブ配信、インスタライブこの辺にして、この後は、CL ゲーム配信の方で、お会いしましょうということで、以上、メンディでした。バイ。